チェックしたところを見直していただくというのと、さっき言ったところね、絶対忘れないでくださいねって言ったところありましたよね。思考とかいうことでね、こういうね、これを絶対読み直してください。で、自分がちょっと怠けたいなと思ったときは、ここを必ず見てください。いいですか？それはね、癖ですよ。怠け癖。怠けようと思ったら人はいくらでも怠けられます。本当だよ。怠けたら1週間は休みだ、1週間寝てよ、寝て食ってよ、なんかテレビ見て1日過ごそう、簡単にできちゃいますからね。簡単にできちゃいますよ。でもその後立て直すのがすごく大変だ。だからそういうふうな生活をするというよりは、自分の生活習慣も変えていきながら努力をしてください。いいですか？努力は死ぬまで努力です。自分の中で努力してるっていう、確実に努力してるっていうものを作ってください。はい、以上、お疲れ様でした。ありがとうございます。